ここからはですね、まあ、選挙にランクインしたということで、はいはい、我々京都御用からのお祝い企画、はい、題して太田直エブリバディチャレンジ企画、こちらこちらはあの、はい、太田さんに事前にアンケートを取りまして、はい、まあ、今やってみたいことをいくつか記入してもらいました。あ、書きました、はい、書きましたよね、はい、ちょっと前に、はい、書きました、はい、何のためにって言われました。え、8つしたいことあげてみたいな感じで、軽い感じで、はい、なるほど。まあ、その中からですね、我々京都豊田が実現できるかどうかを判断させていただき、はい、もしできるんであれば、まあ、この場で発表しようかな。おー、ただですね、これもうすごいこと書いてあったら無理なので、あー、なるほど、はい、しかもそれをドキドキする、ちょっと一回フリップをですね、持っていきたいと思います、はい、聞いてへん。聞いてない。そんなことするって聞いてない。はい、こちらです。太田さんのエブリバディチャレンジ企画、太田さんのやりたいこと。あ、はい。はい、いうことで、この8つですね、はい、まあ、京都トヨタさんの全店舗に等身大パネルを置いてもらいたい、はい、そうですね、やっぱどこに行っても太田直みたいなのがいいなと思って。私の写真でラッピングされた86のミニカーを限定発売しました。欲しかったよ、大好きな86がよくって書きました。冠番組でライセンスを取得したい、これずっと言ってて、で京都トヨタさんの全店舗でイベントをして回りたい、京都観光大使的な的な何かの大使になりたい、はい、大使、で京都マラソンに参加、はい、はい、京都の献血推進ガールになりたい、はい、エイトのメンバーやっててすごい羨ましい。献血推進ガール、はい、そうですね、あのエイトのメンバーが何かやってて羨ましいなと思ったので入れました、はい。もう一度京都劇場でコンサートをしたい、はい、それは本当にしたくて、はい、このまあ8つの、まあ、やりたいことというのがあるんですけども、はい、これちょっと私の一存ではですね判断できないですよね、社長、なのでこれ皆さんにちょっと募金してもらっているわけにもいきませんのでちょっとここはですね、やっぱりうちの副社長にと思います。副社長、はい、お願いします。できれば全部実現したいと思っています。まず京都に鍛えられている太田さんに京都トヨタを応援していただきたいということで、まず一番上の等身大パネルを全店舗に設置したい。うわぁ、嬉しい、やった等身大パネル。普段は私ども太田さんを応援させていただいておりますけれども、店舗で等身大パネルに京都トヨタを応援していただきたいというふうに思います。あともう一つなんですけども、これはまた京都トヨタが太田さんを応援したいということで、京都マラソン、これ抽選で結構倍率高いんですけど、なんとかして太田さん参加して、太田さんが頑張ってる姿を京都トヨタが応援したいという形で考えております。以上2つを2つ、はい、を実現したいなと思います。やった嬉しい、ありがとうございます。ありがとうございます。やったらしいです、はい、僕も聞いてませんでした。あ、本当ですか、全身大バレット、はい、京都マラソン、そうです、走れますか。今でも走ったりしてるんで、ちょっといけそうですか。そうですね、鍛えます。何かっこいいフルマラソンって、フルマラソンって何キロですか。私ですか、はい、等身大パネル置いてもらって、嬉しいです、京都マラソンに出るということ、はい、
京都マラソン出る意気込みをちょっと。京都マラソン、そうですね、出れたらやっぱり完走を目指して、そうですね、前髪を崩さないように走りたいと思います。でも完走を目指したいです。はい、応援してください。皆さんもし出れた時はよろしくお願いします。